まあ、12月31日から半年ぐらい経って、だ本当なんか気持ちを入れ替えて、まあ、まあ練習量を何倍にも増やしてやってきたんで、自分の MMA の進化が楽しみですね。自分でも楽しみです。やっぱでも面白い試合はする選手だなと思ってるんで、まあ、多分勝ってる試合は全部 KO で、でまあ俺もあのオープンフィンガーで勝ってる試合は全部 KO で勝ってるんで、まあ、間違いなく KO になるんじゃないかなと思ってます。展開的には平本戦みたいな展開になるのかなとは思ってますね。で、まあ、打撃は自分が上回ってると思ってるん でそこで、怪物くんが多分タックルとか混ぜてくるんじゃないかなって、まあ、思ってますね。先ほど平本戦のような展開になるだろうというふうにおっしゃいました、はい、その場合今回は鈴木選手の方から組む時間の方が長くなると考えている。そうですね、打撃は間違いなく自分の方が上回ってるんで、そうなったらこう組に来るんじゃないかなって、まあ、思ってるんで、組の時間は長くなるかなって思ってます。その点ではそのトライブで蛇ヶ選手とか後藤選手たちと練習してきた中で、先ほど MM の進化が楽しみと言ってましたけど、組み技での自信はいかがですか。まあ、組からのテイクはもう絶対されないだろうなと思ってますね。そこは自信ありますね。まあ、タックルも、まあ、人たちとやっててもそんな取られなくなってるんで、まあ、タックルも取られないんじゃないかなと思ってます。だから自然とストライキングの勝負になって、まあ、自分が勝つんじゃないかなって思ってます。まあ、姿勢でやることって、まあ、基本的に井岡さんがこうやってることをやってるみたいな感じなんですけど、まあ、基本的には基礎練習ばっかりですよね、姿勢の方針としては。でそこでこう戦略をトレーナーと一緒に考えていく、あえてこれやってくるからこれ返そうみたいな、そういう戦略的打撃の戦略的な部分は姿勢のトレーナーの方々と一緒に考えてますね。反響すごいっすね。例えば来るのか来ないのかみたいな、そこ試合よりもそっちの方が聞かれることが多いっすね。今言えることいや分かんないっすよ、来てほしいなっていうことぐらいですね。どうしてもそこがクローズアップされて試合集中してるのかみたいな声もちょっとありましたけど、はい、どうでしょうか。まあ、試合には集中してますよ、もちろん。でも試合前にもし仮にこうカメラで抜かれて来てなかったらどういう気持ちで戦えばいいんだろうなみたいなのは思ってますね。やっぱり片隅にはそれが気になってるわけですね、入場の時とか。そうですね、まあ、入場、まあ、来るのか来ないのかっていうのはやっぱり自分の中でもすごい気になっているところではありますよね。